どこに個人主義がありますか？自己において自己だけを主張する部分は一つもありません。いかに立派な人であっても、自分一人で立派に生まれついたと言える人は一人もいません。骨や血や肉もすべて母親のお腹の中で譲り受けたものです。この体の重要な部分は母親の体の延長という事実を認めなければなりません。私たちの体のあらゆる要素は卵子と精子に含まれていたのです。例外はありません。ですから個人主義というものが存在する根拠がないのです。私たちの五感を見てください。自分の目が自分の目を見るために生まれたのでしょうか？目、鼻、耳、口、手は誠の愛のために生まれた誠の愛の道具です。自分のために生まれたものは一つもありません。家庭はいいところです。なぜいいのでしょうか？お母さんとお父さんがいていいところであり、お姉さんとお兄さんがいていいところであり、弟と妹がいていいところであり、親戚がいていいところです。ですから人間なら誰でも本郷の地、故郷に対して懐かしい郷愁の心情を持っているのです。神様が人類を探し求めてきた目的も、神様ご自身の幸福を模索するためであることに間違いありません。それゆえ神様ご自身が幸福の土台を探し求めるには、人間を離れた場ではそのような理想がありえないというのです。私たちの家庭と天国は類型のようなものです。ここでは統一がなされ、生命が連結され、理想を実現させることができます。男性と女性は何が互いに異なるのでしょうか？生殖器を含んだ体が異なります。では、男性の生殖器は誰にとって絶対に必要なのでしょうか？男性の生殖器は女性のためにあるのです。人間の生殖器の一つは乙であり、一つは凸ですが、なぜそのようになったのでしょうか？すべて相対のためです。男性と女性は相互補完的なペアとして意図されていました。創造の原理にペアシステムが存在する理由は、それが宇宙全体の授受作用の表現だからです。言い換えれば、それは誠の愛の表現であり、他者のために生きるという原理の表現だからです。人間の中に神様の姿を完全に表現したものが男性と女性の結合です。男性は天を象徴し、女性は地を象徴するので、男性と女性が一つになることは宇宙が一つになることです。それ以上に聖なるものは存在しないのです。それは神様の製品を反映したものだからです。二つが一つになるような経験を通してのみ、最高の高い境地の愛を知ることができるのです。二つが完全に一つになるその場で、理想的な夫婦が生まれます。まさにその場に絶対愛が存在するのです。絶対的に変わらない、そのような愛の場に神様が臨在されるのです。